文才があるだろ。よければ一緒に組まないか。君が物語を作って僕が絵を描くのさ。フランスで50年以上愛される児童書プチニコラ。1、2、こいつめ。どうだろう、普通すぎるかな。とんでもない、イメージした通りだ、完璧。ルネ、担任教師はどうする。服はワンピース、髪はシニョン、生徒たちのマドンナだ。こうか。これじゃあマリリン・モンローっぽいな。僕の子供時代は親子関係が悪かった。真っ暗だった。母の兄弟3人は強制収容所に送られて、君のように家族に囲まれてパリで暮らしたかった。ニコラのおかげだって。僕は子供時代を追体験してる気がする。話せよ。きっと新しいお話を書けば元気が出るよ。ルネと僕が生み出した君を通して僕らは生き続ける。乾杯。プチニコラ、パリがくれた幸せ。